はい、どうもこんばんは。さすらいのあきんどうです。今日も元気にプラモデル作っていきましょうと思ったら、今日も元気にプラモデル眺めてお酒飲んでいきましょう。シリーズ第3弾です。今日はですね、セブンイレブンさんに行く用事があったので、セブンイレブンのちょっと軽くおつまみですね、軽く飲みたいなと思って、セブンイレブンの商品でちょっとおつまみを揃えてみました。まずですね、こちら、冷凍食品なんですけど、やみつき濃厚な味わいのチャーハン、チャーハンですね、冷凍食品のチャーハンですね。なかなか美味しそうですね。で、前から食べてみたかった北海道男爵芋のポテサラ、何でしょうね。そしてこちらなんですけども、セブンイレブンさんと多分朝日のコラボ商品で、クリアスッキリパインサワー、ちょっとパイン味の、お酒がちょっと好きなのでパインサワー買ってみました。これ100円だったので非常にお値打ちです。全部合わせて385円ぐらいかな。非常に安い予算の、ちょっと軽く一人飲みっていうことになります。はい、それではちょっと、こちらのですね、アサヒクリアクーラーかな、ちょっと開けて、アルコール度数 6%、 そんな高くなくし、まあ軽すぎもないという、ちょっとちょうどいいんじゃないかなと。ちょっと開けてみます。はい、落としますね。じゃあいただきます。うん、あ、いいですね。味的にはそんなに甘ったるくもなく、ちょっとまあビターっぽいかなという感じもしますが、なんかすっきりしてて、甘ったるくなくて非常に飲みやすいですね。うん、一缶100円なら非常にお値打ちだと思います。で、じゃあチャーハン行ってみたいと思います。どうなんでしょうね、セブンさんの冷凍チャーハン。目が130円ぐらいだったかな。非常に安かったんですけど、ちょっと食べていきたいと思います。うん、美味しいですね。ほんのちょっとだけこう飲んだ後にチャーハン食べたいとかって言った時にも重宝する量だと思います。ちょっと食べたい時に、そうですね、うん、美味しい。なかなか冷凍食品とはいえ侮れないチャーハンですね。じゃあそれじゃあポテトサラダいってみます。北海道男爵芋のポテサラですね。いってみます。やっぱり一人飲みにはポテサラ系は欠かせないですね。ちょっと食べていきたいと思います。あ、結構入ってますね。結構量入ってますね。ちょっといってみたいと思います。こんな感じですね。うん、これもあっさりめですね。マヨネーズがそんなにきつくなくて、かといって味が薄いわけでもなくて、うん、あ、おつまみにはちょうどいいぐらいの、味付けのポテサラだと思います。これなかなか美味しいですね。今日買ったやつは全部100円台ですけども、うん、当たりですね。このパインタイプのちょっとクリア系ですね。ちょっとビター系かな。中杯っていうのかな、これは。クリアクーラー。うん、これとても美味しいです。おすすめです。はい。じゃあ今日眺めてみたいですね、プラモデルは。これまた以前作った HG なんですけども、HG の、ガンダムの TR、ヘイルズカイですね。ヘイルズカイ。最近多分 MG が発売になったんじゃないかなと思うんですけども、ヘルズカイです。で、これはですね、結構ですね、ガンダムタイプのモビルスーツの中でも、非常にですね、バーニアとかがごつくてですね、かっこいいなと思って買ったんですけれども、やっぱりこういうモビルスーツはやっぱり飛行体系ですね、アクションベースにおいて、飛行ポーズにするのが、かっこいいと思います。縦もですね、上部に装着できて非常にかっこいいですね。デカールとかはまあ、適当にかっこよさそうなやつを自分で考えて貼ったんですけども、全体的に、グラデーション塗装ですね、アクリル塗料のグラデーション塗装をかけて、まあ、デカールを貼ってちょっとウェザリングですね、バーニアのとことかにウェザリングをかけたっていう感じの、まあ、比較的、まあ、改造ほとんど改造のない格好なんですけれども、なかなか
いい感じにできちゃうんじゃないかな。まあ、ごっついガンダムですね。ごっついガンダムでいい感じにできたんじゃないかなと。まあ、工作的にはまだまだ、荒いところもあったんですけども、なかなかこう、気に入ってる一つではあります。かっこいいですね、やっぱりガンダム。ガンダム系かっこいいですね。自己満足なんですけれども、非常に、こういうのを飲みながら、こういうの見ながら、お酒を飲むと、非常にお酒が美味しいという、自分勝手な動画です。どうも皆さんすいません。